2018年度上智大学ラグビー部主将奥野優です。5年の1年間設定というスローガンのもと、毎日の練習に部員全員が全力で取り組んでます。チームとしての団結というかまとまりが本当にいいチームになってきているなというふうに感じています。部員一人一人が考えて行動できるチームになってきていると思います。集中にも先輩後輩関係なく選手全員が積極的にコミュニケーションを取ったり、またマネージャーもいつも選手たちをサポートしてくれて本当に大切な存在です。まずは9月9日の武蔵大学戦に向けてチームの調子を上げていきたいと思います。そして今年度のターゲットである一橋大学を倒すためにこれからも日々努力していきたいと思います。OB OG サポーターズクラブの皆様、いつも熱いご声援ありがとうございます。チームはこれからエンジン全開で頑張っていきますので、これからも応援よろしくお願いします。